こんにちは、内川店長です。よろしくお願いいたします。今回ご紹介するのはレザーですね。シングルライダーズ、ご存知の方も多いかもしれません。エメティのアッカというモデルです。エメティはね、ユリっていうモデルが有名なんですが、それに負けず劣らず人気なのがアッカウォームというモデルです。ファッションディレクターおなじみの小芝義松さん監修によるライダースジャケットです。簡単にユリとの違い、ジップですね。ユリはこうカフスでボタンになっています。これがファスナー、そして、襟元、このボタンがユリは1個ですが、アッカは2個、そしてこの V のカット、ここがね特徴的ですね。はい、後ろがねちょっと短めで前に落ちてるような感じになってます。綺麗なシルエットです。男らしくて非常にかっこいいなと思いますね。でレザーもねちょっと肉厚のものを使っているんですが、このレザー今回これが特別。はい、ちょっとね従来品と比べていただくと分かりやすいんですが、だいぶマットな感じに見えませんかね。このレザーがねちょっとスペシャルでして、某有名メゾンが使うつもりで使えなかったレザー、これがね限定でエメティが使えることになったので、それを先着でオーダーできたという形です。変にねビカビカせずに、むちゃくちゃ高級感ある素材です。正直どこのメゾン系のブランドで出したら数倍の値段がついている、そんなレザーです。非常に大人っぽくてかっこいい、生地一つでこんなに変わるのかっていうぐらい素晴らしい出来栄えかと思います。エメティのアッカウォームをぜひお試しください。